ユュドミラ・ズイキナは、ロシアのフォークソング歌手。ソ連時代のモスクワに生まれる。第二次世界大戦後の1947年に、ヴィャトゥニツキーコーラスに入る。偶然ではあるが、ズイキナという名字はロシア語で、大声のを意味する、ゼーに由来する。1960年以来ソロの歌手として、活躍するようになる。 時のソ連文化大臣、エカジェリーナ・フルゼワと信仰を深めて交遇されたほか、ブレジネフ書記長のお気に入り歌手とも噂された。レーニン勲章を、はじめ、数多くの勲章を受章した。ズイキナが歌った、ボルガ川は、流れるは特に有名である。ショスタコービッチは、ズイキナのことを、素晴らしい歌い手という以上の存在であり、 歌の共同制作者であり指揮者であると絶賛していた。ありがとうございます。